今年の夏、甲子園球場などで開かれた中学野球の大会。5つのリーグで全国大会を制したチームが集まり、日本で一番強いチームを決めました。初代王者に輝いたのが佐賀ビクトリー球団です。佐賀市内に専用グラウンドを持つ佐賀ビクトリー球団、週4日のペースで活動しています。3.61。選手たちが遠投や打球の飛距離、走力などを測定しています。このチームでは個人のスキルを数値で表現する見える化を定期的に実施しています。自分で見て成長が分かる、たら自分に何が足りないとかっていうのが分かってくるんで、その中で定期的に記録会っていうのをしてます。今の子は何か根拠を示してあげた方が頑張りやすいかなっていうところで、チームの主力として活躍する3年の福地海星選手です。今回の記録会で成長を実感していました。96メートルでした。10メートルぐらい伸びましたね。日頃から、ティーとか打ち込んでた結果が今日出たと思うんで、これからもしっかり練習したいです。チームの練習がない日も自宅で汗を流します。さらに選手たちが1年生の時から懸命に取り組んでいるのが食トレです。大きな丼に盛られた牛丼、ご飯の量はなんと3合です。学年ごとに目標体重が設定されていて、3年生は卒業までに身長マイナス体重が100になるよう求められています。福地選手の身長と体重は165センチの体重 67.3 とかでした。今でこそ体作りは順調に進んでいますが、過去には体重が足りずに練習禁止令を出されたこともあると話します。200グラムですね、ご飯1杯分で。いや、私もそのぐらいって思ったんですけど、やっぱりもう監督の、指導方針があられるので、もうそこは絶対だったので、もう練習できませんで帰りました。でもそれがあったから、やっぱり結構こう落ち込んでですね、わちゃんと食べないといけないってなったんですよね。体重が増えた分飛距離も伸びて、こういうふうに食事して、力がついているのはもう試合とか見ててもですね、練習見てても分かります。お米の消費も早いのかな、半端ないですチームではスタッフがアスリートフードマイスターの資格を持っていて、食トレのサポートを行っています。朝ごはんに 1.5 合、お昼は給食とかが関係しているので、帰ってきてからおにぎりを1個か2個で、練習があるときは練習の間に補食タイムを取っているので、その時に1合で帰って、3合食べてほしいんですけど、ちょっと遅かったりするので、2合は確実に取るようには伝えてます。3年生になったら全然違うと思います。やっぱ 1,2 年生の間は続けることが大事なので、すぐ効果は出ないんですけど、やっぱり3年生になった時に他のチームの子と比べてやっぱ大きいなっていう風に見てもらえると思うので。この日3年生のメンバーは佐賀県と長崎県の合同チームとの試合に臨みました。福地選手は3番セカンドで出場しました。0対0のまま迎えた最終回、2アウト満塁のチャンスで福地選手に打席が回ってきます。これがタイムリー内野安打となり、チームはサヨナラ勝ちを収めました。何が起こったか分からんかったです、最後は。嬉しかったです。
練習の成果が出たときどうですか？はい、出たと思います。体重をついてから打球は伸びるようになったと思います。選手たちの能力を見える化し、チームのレベルアップにつなげている佐賀ビクトリー球団。日本一強い中学野球チームですが、古澤監督はあくまでここは通過点だと話します。あくまでもここは高校に行くまでの準備期間なんで、まあ、例えばそこ努力が苦手な子は努力できるように、そこを意識してちゃんとやってる子は必ず数字も上がってくるんで。中学時代から見える化に取り組む選手たち、すでに関東や関西などの強豪校に進学を決めている選手もいて、次のステージでも活躍に期待がかかります。